どうもー、風紀丸いわし天狗です。お願いします。さて、今回やってきたのは下落合。初めて来る駅なのでとてもワクワクしております。さあ、いくつハロウィン発見できるでしょう。行ってきます。駅前にメロンパン屋さんに、ラーメン屋さんに、牧場、これは期待できるです。さあさあさあ、ハロウィンあるかな、あるかな。こちらのカフェはどうですかね。うわー、どでかいのがあったです。過去最大級です。うわー、うわーです。すごいですね、パパママ。南口はなんだかなんだかです。せせらぎの里、なんだろう、公園とは違うのかな。誰でも自由に入っていい感じかな。すごい手入れがしっかりされてる。これはちょっと気持ちいいかもしれない。下水道局の方が作った公園、は結構広い。いや、気持ちがいいですね、公園は。歩くだけでなんだか癒されるというか、はい、花もねあったり、風が心地いい。いや違うのよいや違うのよ。公園のなんか気持ちよさ伝えるやつじゃないのよ、これは。ハロウィン、ハロウィンがさ、下落合さん、いや駅周辺を結構ね探して、いや、お店自体ね全然なかったので、あれこんな感じなん。いや、もうすぐ一駅先はもうビッグシティ高田の馬場よ。もうだから近いからそれに迫る勢いの栄っぷりかなと思ったら、いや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 と、非常に厳しい結果になってしまいました。すいません。いや、ただね、北口で一軒あった喫茶店の盛り上げっぷり、あれね、感服しましたね。うん、素晴らしい、素晴らしいハロウィン見させて何ヘリ、もうヘリも飛びますわ。あー、ということで、下落合のハロウィンは以上でございます。歯がゆいわし。